さんこんにちは、大江一さんでございます。今回はですね、久しぶりにギターのテクニック的なところで話をしていこうかと思うんですが、2014年の11月に上げたと記憶してるんですけど、ギターの何気に弾くかっこいいフレーズその1というのがありましたね。今でも信じられないことなんですけれども、あれよあれよという間にですね、再生回数で言うならば20万回超えたということで、ね、ありがとうございます。それほどにまでたくさんの方がご覧になっていただけてるというのは本当にありがたいことだなと、本当つくづくそう思うわけでありますけれども、それを記念してね、やってみるのもいいんじゃないかということでやってまいろうかと思うわけですが、ズバリこういうやつ。中指と薬指を使ってハンマーリング音とかスライドとか加えていこうということなんですが、早速ですね、左手の方を見てまいりたいと思います。1フレットから5フレットまで使えますからね、まあ、結構幅広いんですが、最初はこうフレーズから始まって、途中でこう Em のカッティングが入って、そしてまたフレーズが入りの Em で締めというやつなんですけど、どの指を使ってもいいんですけど、僕は中指からスタートなんですけど、3弦の2フレットから始まって4フレットまでスライドするんです。そしてまた今度2フレットに戻して、そして3弦の開放を弾いて4弦の2フレットをハンマーリングオンですね。そしてまた離して4弦の開放行って、今度は5弦の2フレットをハンマーリングオン、4弦の開放を弾いて、そして Em となるわけですね。ここまでおさらいするとこうなるわけ。その次はですね、 Em のカッティングが入りましたけれども、この Em のですね、薬指の部分をですね、つまり4弦の2フレットを5フレットまでスライドさせます。そして今度はですね、4弦の4フレットを中指で押さえる。そしてこの中指をそのままですね、4弦の2フレットに持ってくる。今度はですね、このポジションのままハンマーリングをするんです。そして4弦の開放をまた弾いて、そして中指を5弦の2フレットに持ってくる。ハンマーリングですねこれね。そして4弦の開放を弾いてと Em で締めというやつなんですけど、それをつなげていくとこうなる。すべてつなげるとこうなります。右手の動きはコードストロークなんだけど、今見せた左手のフレーズに合わせて強調していくポジションがあるといいますかね、左手で動いたところはちょっと弾いてるんだなぐらいのニュアンスを出せたらいいかなと思うんですけど、最初はだから3弦からスタートだよね。まあ多少2弦にも触れてますけどね、スタートして、この次はですね4弦行って、そして5弦行って、そしてまた4弦に戻るっていうね。で Em を弾く、右手ミュートを使ったカッティング、普通にコードストロークやっても構わないんですけど、そして4弦を中心に弾くんだね。そしてまた5弦行って、4弦行って、Em で終わるというやつなんですね。押さえるポジションってね、だいたい3弦4弦5弦なんで、そこを中心にちょこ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 弾いていけばいいんじゃないかという感じですか。右手のカッティングっていうのも忘れないようにみたいな、まあ、その2つを押さえていればいいんじゃないかと思いますが、左手の動きがそれぞれ見えるような形でね、皆さんにお見せしていこうかと思いますがね、どういう動きをしているのかぜひご覧になっていただければと思います。
たら結構すんなりいけるなっていうことが多いと思いますけれども、今回使ったのが中指と薬指2つなんですけど、2本だけ使ってもちょっとしたいろんな広がりが出たりとかってするっていうのがあるっていうのは、私としてもこう実感できるというところがねあるわけでありますが、こういうその弾き方一つとっても非常にこの奥深さがあるなということをですね、まあ自分自身もですね、実感するところがあるわけでございます。基本というものは大事ですからね、基本というものをしっかり踏まえた上で、ぜひ取り組んで、見るといいんじゃないかと、そんな風に思います。ということで、また次回の動画でお会いしたいと思います。大堀一二三でした。それでは。